皆さんこんにちは、アンリです。今日は孔子政権の AI サイバー戦略本部提言が本日5月15日に最上位一周化し、経済安保推進法改正、反生成 AI 著作権論争、個人情報保護法ザル法化批判、ランウェイ東京進出への日本アニメ業界反発が同時噴出した一日を AI に詳しくない方にもわかるようにお伝えします。本日に2026年5月15日最大のバズになったのは、自民党国家サイバーセキュリティ戦略本部からの提言を高市早苗首相が受領したというニュースで、16,740いいね、43万6,495回閲覧という本日最大の制作バズ数字を記録しました。提言には高度自律型 AI、つまりミソス級の AI に対するサイバーセキュリティ対策の抜本強化、世界最高水準の強靭国家を目指すという文言が明示されています。同じ日に経済安保推進法、つまり経済安全保障推進法の改正議論、国家情報会議設置法のザル法化批判、生成 AI による著作権論争、ランウェイの東京進出へのアニメ業界からの反発、米商無償の日本企業への参画要請がいずれも数百から数千いいねを集める形で同時に吹き出しています。今日はこの同時多発の動きを6つの切り口で整理していきます。最初のセクションは孔子政権の AI サイバー本部提言、本日最大のバズについてです。2026年5月15日、自民党の国家サイバーセキュリティ戦略本部は高市早苗首相に対して国家安全保障戦略の改定提言を正式に手渡しました。SNS での反応は16,740いいね、閲覧数43万6,495回と、本日の制作関連投稿としては国内最大のバズになっています。提言の中身で特に注目されたのは2つのキーワードです。1つ目は高度自律型 AI、 つまり人間の指示なしで長期間自分でタスクを進めるミソス級の AI に対するサイバーセキュリティ対策の抜本強化という文言。ミソスは欧米の最新世代 AI モデルを表す業界用語で、自律性が大幅に上がった分、ハッキングや誤作動のリスクも一段大きいとされています。2つ目は世界最高水準の強靭国家を目指すという AI 時代の安全保障目標です。日本のサイバー防衛がこれまでの省庁ごとに守るという形から政府全体で能動的に守るという形へ移ろうとしている節目の提言と受け止められています。視聴者の皆さんにとってはニュースに出てくる能動的サイバー防衛という言葉がいよいよ法律のレベルで具体化されてきたという転換点の一日です。2つ目のセクションは経済安保推進法改正の議論とミソス対策の加速についてです。同じ5月15日、制作ウォッチャーのアットマークコバホークさんが698いいねを集めた投稿で、経済安全保障推進法の改正と ACD 法、つまり能動的サイバー防衛法の整備を党主導で加速するミソス級 AI への対策も並行で進めると発信しました。経済安保推進法は2022年に成立した法律で、半導体やレアアース、基幹インフラなどを外国の影響から守る枠組みを定めています。今回検討されているのは、その対象に AI モデルそのもの、AI 学習用の大規模データ、AI エージェントの運用基盤を加えるという議論です。背景には3メガバンク、つまり三菱 UFJ、三井住友、みずほの3グループがクロードミソスを法人業務に採用したという4月末の報道もあります。基幹金融がアメリカ製 AI に依存する以上、有事の際の通信遮断やデータ持ち出しの抑止策をどう作るかがいよいよ立法レベルの論点になっています。視聴者の皆さんにとっては、銀行や電力会社が使う AI の背後でこうした法律の議論が静かに進んでいるということを知っておくと、ニュースの読み解きが一段深くなります。3つ目のセクションは国家情報会議設置法のザル法化批判と
両論併記が必要な論点についてです。同じ日、日刊現代系のアットマナ日刊現代アカウントの投稿が1836いいね、立憲民主党のアットマナひだやエマさんの投稿が886いいねを集めました。両方とも国会で杉尾秀哉議員が国家情報会議設置法案を取り上げ、このままではスパイ天国を放置する一方で国民監視だけが進む監視国家になりかねないと質疑したという内容です。設置法案は内閣に情報集約の中心となる会議を新設するもので、賛成派は諜報、つまりインテリジェンス活動の司令塔がないと AI 時代のサイバー脅威に対応できないと主張しています。反対派は国民の通信記録や AI 利用ログの集約が十分な歯止めなく行われる懸念があると批判しています。番組の立場としてはどちらの主張も一面の事実を含んでおり、視聴者の皆さんが自分の情報がどこまで政府に渡るかという線引きを一人一人考える論点だというところまでをお伝えしたいと思います。法案の最終形と運用ルール、第三者監査の仕組みがこれから半年でどう固まるかが焦点です。4つ目のセクションは反生成 AI 著作権論争の同時多発についてです。本日のもう一つの大きな潮流が生成 AI による著作物の扱いをめぐる論争です。アットカムジギさんの投稿は317いいねを集め、小学校3年生の娘がチャット GPT に頼んで自分そっくりのアバターを作ってしまったという体験談から、EU の最高裁判決でも AI の学習データに対する著作者の権利が認められた日本でも法整備が急務だと訴えました。一方、著作権情報センターの公式アカウントであるアットマクリーシアルアスシアルアスシアルアスシアルの投稿は706いいねを集め、米国で Google がフォントメーカーから訴えられた事案、フォントの権利侵害が AI 学習で問題になった事例を紹介しました。論点を整理すると、1つ目は AI が学習データとして使う著作物に事前同意や対価が必要かどうか。2つ目は AI が生成した画像や音声が特定の人物や作風に似すぎる場合の人格権、肖像権、パブリシティ権の扱い。3つ目は被害があった時どこまで AI 事業者の責任を問えるかという3点です。日本では5月成立見込みの個人情報保護法改正で AI 開発時の同意不要規定と課徴金導入の両方が議論されており、視聴者のクリエイターの皆さんは自分の作品がどう扱われるかを契約書とプラットフォームの利用規約で改めて確認しておくタイミングです。5つ目のセクションはランウェイ東京進出への日本アニメ業界反発と米商務省からの日本参画要請です。動画生成 AI 大手のランウェイが東京拠点の本格開設に動いているという情報をめぐり、アットマタアタゴンゴルクルさんの投稿は1294いいねを集めました。投稿の内容は空が日本市場から撤退した後の商機をランウェイが狙っている、アニメ文化が破壊されるという強い懸念です。番組の立場としては AI 動画ツールがアニメ制作の現場でどう使われるかはまだ会社ごと作品ごとに大きく違うため、文化破壊と一括りにする評価には慎重でありたい一方で、学習データの出どころ、制作スタッフの雇用、現場のクレジット表記の3点は確かに業界として詰めるべき論点だと考えます。並行して5月7日には米商務省の機密次官が講演で、5月16日付の日経報道でも米商務省の AI 輸出政策が取り上げられました。日本企業に対してソブリン AI、つまり国産 AI 路線と米国陣営に正式参画する路線のいずれを選ぶかという二択の圧力がかかり始めているという内容です。さらに経産省、つまり経済産業省と赤澤大臣は5月1日に
電力、ガス、化学、クレジット、石油の重要インフラ24社と意見交換を実施し、3月31日に公開された AI 事業者ガイドライン V1.2 が AI エージェントとフィジカル AI、つまり物理世界で動くロボット AI を初めて規制対象に明記したことが5分野横断で確認されています。6つ目のセクションは日本の視聴者にとっての3つの示唆です。1つ目は政策ニュースを与党対野党の構図だけで読まないことです。今日の AI サイバー本部提言、経済安保推進法改正、国家情報会議設置法、個人情報保護法改正はいずれも複数の党派と業界団体が関わっており、賛否のラインが単純ではありません。SNS の強い言葉に流されず、提言本文や法案条文の公開資料を自分の目で一度は確認することをお勧めします。2つ目は自分の組織が AI をどう使っているかを紙に書き出すことです。アットースノイホイさんの1582いいねの投稿では、政治家の事務所が無自覚にオープン A やアンソロピックのサーバーへ機微なデータを投げ込み、情報漏洩リスクが高い老人政党と批判される事例が指摘されています。皆さんの会社や学校でも誰がどのツールに何のデータを入れているかという AI 利用台帳を半年に一度作るだけでリスクの見え方が大きく変わります。3つ目はクリエイターの皆さんはランウェイや他の動画 AI の利用規約を契約締結前に必ず読むことです。学習データへの再利用や生成物の権利帰属がサービスごとに大きく違います。デジタル庁の源内、つまり源内 AI プロジェクトが18万人規模の実証を進めているように、政府側の枠組みも整いつつあるので、自分が使うツールの利用規約と政府ガイドラインの両方を見比べる癖をつけてほしいと思います。ここまでの整理をまとめます。本日2026年5月15日は高市早苗首相が自民党国家サイバーセキュリティ戦略本部からミソス級 AI への抜本対策を含む提言を受領し、16,740いいねの本日最大の政策バズになりました。経済安保推進法改正、 ACD 法整備、国家情報会議設置法のザル法化批判、生成 AI 著作権の33117いいねの個人体験投稿、ランウェイ東京進出への1294いいねのアニメ業界反発、そして米商務省からの日本企業への参画要請が同じ24時間で吹き出した稀な一日です。視聴者の皆さんは賛否のどちらかに肩入れする前に提言本文と法案条文を一度確認し、自分の組織の AI 利用台帳と使っているツールの利用規約を見直すことから始めるのが最も実利のある一歩になります。今日のニュースでこれは気になると思ったトピックがあればぜひコメント欄で教えてください。皆さんの関心が高いテーマは次の動画で深掘りしていきます。チャンネル登録と通知ベルをオンにしていただければ毎日の AI ニュースを見逃さずチェックできますよ。それではまた次の動画で